部旋風、滝沢秀明氏が手掛けるナンバーアイが見せた輝かしい未来。滝沢秀明氏が設立した新事務所東部が旧ジャニーズタレントたちを迎え入れ、短期間で目覚ましい活躍を遂げています。その中心にいるのが元 King&Prince メンバーで構成されたナンバーアイです。デビュー1年未満で紅白歌合戦初出場を果たし、音楽番組や CM で圧倒的な存在感を放っています。東部はファンの期待に応えるだけでなく、新たな時代の芸能界を牽引する可能性を示しています。1ナンバーアイ、芸能界を席巻する新たなアイコン、平野翔さん、神宮寺勇太、岸優太さんの3人からなるナンバーアイは2024年の紅白歌合戦への初出場で、その存在感を確固たるものにしました。彼らはデビュー以来、音楽番組への出演やナショナルクライアントの CM 契約を次々と成功させ、まさに時代の顔となっています。旧ジャニーズ時代からの実力はもちろん、東部で新たに魅力を発揮する姿はファンを一層魅了しています。宮城や三宅健も加わる多彩なラインナップ。東部には元インパクターズの7人で結成された IMP や元 V6 の三宅健さん、元キスマイル2の北山宏光さんなど豪華なメンバーが揃っています。特に IMP は大型音楽番組に連続出演し、若手グループとしての勢いを見せています。また三宅さんや北山さんのソロ活動も注目を集めており、彼らの豊かな経験が東部全体の魅力を高めています。滝沢氏の手腕により、個々のタレントが新たなフィールドで輝いています。滝沢秀明の挑戦と新たな時代への可能性。東部はジャニーズ大賞のタレントたちを温かく迎え入れ、その才能を最大限に生かす場を提供しています。滝沢氏の鋭いプロデュース力により、旧ジャニーズ時代の人気にとどまらず、新しいファン層の開拓に成功しつつあります。ジャニーズに盲点と揶揄されることもありますが、むしろ東部は新たなエンタメの扉を開く存在として、これからの芸能界に大きな可能性を感じさせる事務所です。滝沢氏のもと、ムンベリをはじめとする東部タレントたちは確実に飛躍し続けています。彼らが新しいステージでどんな輝きを見せてくれるのか、今後の活躍に期待が高まります。